アトランティックアベニューとバークレーセンターの駅に来ています。今日はこの駅すぐ出てすぐのところにあるアパートをご紹介したいと思います。ここはね、なんかね、地下鉄のラインも2345EDNQR っていうね、いろんなね、地下鉄のね、線もありますし、このロングアイランドレールロードっていう鉄道の駅もあってね、すごい便利な場所なんですよ。電車の数も多いし、でこの駅で出てすぐのところにあります。じゃあこれからそのアパートに向かいます。はい、ここが地下鉄の出口なんですけども、ここのハンソンプレイスっていうエグゼットの方からもう出たらすぐ右手のビルディングがそのアパートです。はい、この正面に見えるのがバークレーセンターがある方ですね。あ、タコさんこんにちは。今日はよろしくお願いします。はい。で、その物件がもう駅出て本当に真横のこのワンハンソンプレイスっていうとこです。はい、お部屋の方に着きました。それではお部屋見せてもらってもいいですか？はい、よろしくお願いします。はい。16Eです。はい。お部屋のタイプはスタジオの形になっていまして、500スクエアフィートぐらいあります。はい、入って、左手にバスルームがあります。バスルーム、すごい広いお風呂ですね。はい、バスタブはですね、結構大きくて、はい、あ、ほんとだ、日本人の方でもゆっくり、ね、使っていただける深さありますね。はい。はい。このね、深さのバスタブって珍しいんですよね。そうですね。はい。アメリカではね。はい。浅いんで。浅いです。で、もう一つ、クローゼットがこちらになりますので。はい。はい。リネンクローゼットとして使っていただきます。バスルームの中にこんだけ十分なスペースのあるクローゼットがあるんですね。はい。ここにクローゼットスペースがあります。はい。フォートクローゼットとして使っていただいてもいいですし、お写真の道具を使って、はい、置いていただいても結構そうですね。はい、玄関から近いから靴箱置いてもいいですね。そうですね、前のテナントさんはこの辺りに、なんとですね、靴箱とかコートラックとか置いてます、ね、はい、はい、天井がですね、11フット11フットありますので、はい、とてもハイシーリングですね。そうです、はい、気持ちがいいですね、ハイシーリングです。そうですね、はい、うん、キッチンなんですけれども、アプライアンスがとても良くてですね、ディッシュウォッシャー、バイキング、ストーブもバイキング、これ、電子レンジが、G プロファイル、これが、サブゼロリフリジレーターになってます。お、大きい冷蔵庫ですね。大きいですね。うん、冷蔵、冷凍、チルドっていう感じで。おー、3段階で、はい、あ、珍しいですね、それも。そうですね。はい、で、キャビネットも天井までついてますね。かなりたくさん物を収納できます。この床もなんか貼り直したばっかりなんですよね、1年ぐらい前に、はい、去年やり替えたばっかりなんです。そう、だからすっごい綺麗です。すごい綺麗。そうですね、床が綺麗なのはいいですよね。でね、この窓の外もオープンスペースになってるので、こう見渡せていい感じです。フォートグリーンならではのタウンハウスが、街並みが見えるのと、あちらはロングアイランドシティですかね。うんうんうん、はい、
ここの お家賃はおいくらですか？はい、今ですね、2150ドルになります。もともとはもっとあの値段ね。もともとはですね、2650ドルだったんですけども、ただ今、まあ、パンデミック価格、そうですよね、はい、ちょっとお安くしておりまして、2150ドルで、はい、1年借りていただいたら13ヶ月目がフリーになっています。おお、フリーレントもついてるんですか？はい、それお得ですね。そうですね、ですので、あのネット価格、まあ、13ヶ月は、住んでいただくと月に換算しましたら1985ドルがお支払いになります。このコロナの前はね、このね、同じ物件がだいたい他の人のリスティングを見たんですけども、だいたい2600から2700だったのが、はい、今はあのたったの2150ドル、はい、はい、プラスフリーレントまでついてます。はい、やっぱりこのね、コロナ禍のこのディスカウントプライス、はい、ね、ある意味チャンスですよね。はい、はい、大変お得になる。大変お得です。はい、はい、あとここはアメニティとかあるんですか？はい、アメニティがですね、ジムですね、今はアポイントメント制になっていまして、予約をしていただけると、ジムが使えます。あとランドリールームですね、あとアウトドアスペースが、2箇所テラスですねがありまして、1つ、オフィスとして使っていただけるようなラウンジがあります。うん、それは家賃に含まれてるんですか？はい、家賃に含まれております。おお、それはいいですね。はい、じゃあこの後ちょっと見に行きましょうか、はい、そこのところ。はい、よろしくお願いします。じゃあ今から21階のテラスに向かいます。エレベーターです。でここのビルって、もともとはあの銀行だったんですよね。ね、それがアパートにあの変わったって感じですよね。だからすごいね、あのまた後で、ね、内装もお見せしますけどね、すごい重厚でいい感じなんですよね。そうですね、おしゃれ、はい、うん、鏡に映ってます。こんにちは。さあ21階に行きますよ。はい、はい、あ、もう着きました。はい、はい、はい、どうぞ。お、キッチンがあるんですね。そうなんですよ、ここはパーティールームとして入るものなので、はい、いつもはですね、ここにあのソファーでお仕事されてる方もいるんですけど、ね、はい、やはりこれもまたコロナの、そうですね、ここはオフィスとしてはもう使えなくて、はい、外には出れるんですか？はい、はい、わあ、すごい景色。はい、ブルックリン一望できるそうです。こんな感じ。もうね、目の前にバークレーセンターがあるんですよ。で、ね、ここ あのアップルスターも隣にあります。この後ね、あのちょっと街の様子もご案内します。で、外のテラスはこんな感じになってます。はい、ここがもう一つのテラスです。わあ、すごい景色、マンハッタンの景色最高。エンパイアステートビルディングが見えますね。自由の女神もこの正面のところに見えます。ちょっとね、カメラじゃ遠くなっちゃうのでね、ちょっとわからないかもしれないですけど、正面にあります。このテラスのね、スペースはそんなに広くはないんですけども、でもね、景色がすごいよくってね、これ夜来たらね、多分最高の夜景が見れますね。うーん、2階のランドリールームです。ここは洗濯が1回2ドル20、
2ドル25セント。乾燥機が2ドル50セントですね。はい、ここがストレージルームです。ストレージルームは別料金で借りることができます。はい、ここがバイクルームです。こんな感じです。ずっとこれ続いてるのかな、これストレージルーム。あ、チルドレンズルームです。今まだね、このどのアパートもチルデンルームはまだ閉鎖しています。なんかこれ牢屋のなんか監視やってるような気分になるね。ここ歩いてたら。チャリンチャリン。とここもバイクルームとゲームセンターになってます。はい。わ、ここ自転車多いね。はい、ここのアパートを出たらもう目の前が地下鉄の駅、あとロングアイランドレール道路、その駅になるのとっても便利なんですよ。はい、もう街のこのブルックリンのここの街の中心ですね、ど真ん中にアパートがあるっていう感じです。はい、アパートはこれです。で、もともとこのウィリアムズバーグセービンバンクっていうのが入ってたあのビルなんですけどね、それが今アパートになってます。こっちがメインの方の入り口ですよね。で、ここね、このアパート出たら、すぐ近くにアップルストアがあるんですよね。あとホールフーズ。今ここに来て、あ、もう本当隣ですね。ここ、この隣にアップルストアがあります。アップルストアはポイントメントオンリーでないとお店の中に入れない。うん、アポイントメントオンリーだそうです。リザベーション&アポイントメントチェックインになってますね。本当ですね。でも私この間携帯壊れたじゃないですか、はい、その時にアポイントメント取ろうと思ったらね、携帯からしかねアポが取れなくてね、いや携帯壊れてるからね、修理にアポ取りたいのにアポが取れないという、どうしたらいいのかなっていう感じでしたけどね。そう、うん、あ、ホールフーズ本当だ、はい、あ、同じビルにホールフーズが入ってるんですね、はい、はい、あとターゲットもあるってね言ってましたよね、はい、ターゲットはどこら辺、ターゲットの方はそのアトランティックバークリーの、うんうん、駅の真上の、あ、そうです、そうです、モールみたいになっててですね、はい、そこの、1フロア、2フロアぐらいが、ターゲットになってると思います。ユニクロも入ってます。あ、ユニクロもあるんですか。はい、大変便利です。はい、これがホールフーズです。もう徒歩ね、3分以内にいろんなものがあります。1階はちょっとしたうん、パン屋さんとか、うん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 、お店が入っていて、はい、地下が、ホールフーズになってます。はい、若者たちがいろいろ何かやってますね。で、先ほどのアパートはこの正面に見えるアパートです。時計もついててね、すごいね、なんかクラシックで可愛いアパートです。今は閉まっちゃってますけど、ここはシアターだそうです。なんかね、これ日本の家の家紋みたいなのがドアについてますけど、すごいね、おしゃれな感じ。中はすごいモダンなの？はい、とてもモダンなの、うん。すごいモダンな感じだそうです。今部分的に再ロックダウンが始まってるんですけども、ここはまだ全然安全な大丈夫なエリアです。今日平日なんですけどね、平日の昼間なのに結構人もいて、人が多い、うん、週末みたい、うん、
ランチ休憩することにしました。このさっきの近くのタイ料理屋さんに来てます。なんかベストランチディールインブルックリン、じゃあこれ試してみましょうかね。パパイヤサラダ、すごい大きい、量が大きい。高子さんのは何ですか？豆腐とシュリンプの入った春巻き、サマーロールですね。おー、美味しそう。はい、美味しそうです。はい、皆さん、バラペティ、バラペティ、乾杯。お店ですけど、乾杯。乾杯。わあ、めっちゃ美味しそう。高子さんの方、これ何ですか？すいません、名前がわからないんですけれども、うん、太いフレッシュヌードルとバジルソース。おー、美味しそうね。はい、私はエビのグリーンカレーにしました。あ、それも美味しそうですね。うん、じゃあいただきます。ごちそうさまでした。あ、すごい美味しかったです。全部完食しました。今日は高子さん物件見せていただいてありがとうございます。はい、見ていただいて、うん、でね、あの、はい、ご興味のある方は、はい、あのこのここにあと概要欄にも、はい、あのメールアドレス貼っておきますので、はい、お問い合わせよろしくお願いします。なんかね、私もちょっとこのブルックリンって治安どうなのかなと思ったんですけど、はい、なんか全然今日ね、あの街うろうろしてみたんですけど、はい、その危ないってことは感じませんでした。はい、うん、方も多いですし、うんうん、新しいビルディングがどんどん建っているので、うんうん、若い方も多いです。ここから通勤連れの方も多いですし、うん、駅からも近いです、うんうんうん、駅から本当にすごいです、はい、駅の真上っていう感じです、ね、そう、アップルストアもすぐ隣、ホールフーズもあります、はい、それが、普段のこの名前だったら2650ドルから2700ぐらいする物件が、はい、2150ドルで借りてます、はい、お得です。はい、まだ物件探している方はぜひお問い合わせください。よろしくお願いします。はい、じゃあ皆さん、さようなら。